今日誰もいないんだっけ。はーい。え、ひなちゃん、やっほー。お邪魔します。え、ちょっと。へえ、ここがひなちゃんのお部屋か。あ、ベッドがある。ちょっと、ユズ、ライム、いきなりどうしたの？ひなちゃんを誘いに来たの。え？誘い？うん、遊びに行きましょう。映画って、あんまり見に来ないのよね。そうなの？なんか意外かも。いつもアニメくらいしか見なくって、ドラマもあんまり見ないね。アニメってどんなのを見るの？ライムはね、少女漫画系のが好きなんだよ。あとキャラクターものもよく見てたよね。目をうるうるさせながら。そっか、ライムはそういう可愛いのが好きなんだ。そんなことないよ。女の子らしくてライムにぴったりだと思う。そうかな。うん。ゆずはね、アクションとかバトルもののアニメとかが好き。友情、努力、勝利、血湧き、肉躍るよ。ゆずは期待を裏切らないね。中に入ろう。うん。ネリキン戦隊プニレンジャー、楽しみだな。そうだね。夏って本当に暑いから嫌。昔より絶対温暖化進んでる気がする。確かにそうだね。でも私は練習で室内のことが多かったからよく知らないだけかも。ゆずも暑いのは苦手。溶けちゃいそう。ちょっとゆず、頭から湯気が出てるよ。こう暑いと溶けて蒸発してなくなっちゃうかも。ゆずには冷たいもの分が不足しているよ。ユズ、こう見えて意外とインドア派だから。そうなんだ。あ、だったらパフェでも食べに行く？この近くに美味しいパフェを出してくれるお店が。パフェ！行く、早く行こう。即答だね。ユズ、現金。でも食べられちゃうよ。ひなちゃんの美味しそうだね。取り替えっこする？うん、するする。あ、こら、慌てなくてもちゃんとあげるから。へへ。もう、ゆずったら。ひなちゃん、ライムのやつも食べてみて。美味しいよ。ありがとう。あ、ほんとだ、おいしい。ひなちゃんのももらっていい？うん、どうぞ。あ、おいしい。ストロベリー味だよ。あ、ライム、
ちょっと動かないで。え？ほっぺたにクリームがついてたよ。子供みたい。あ、ライム顔が真っ赤。歩き回ったもんね。もうぐったぐただよ。けどなんか久しぶりにすっきりした気がする。よかった、ひなちゃんが笑顔になって。もしかしてそのために。ひなちゃんに少しでも元気を取り戻してほしくて。あとただ一緒に遊びたかったっていうのもあるけどね。ゆず、ライム、ライムたちだって本当は消えたくないよ。消えるのもみんなの、ひなちゃんの記憶から消えてしまうのは怖いよ。でも本当は死んじゃってるし、むしろこうしてひなちゃんと一緒にいられる今が奇跡なの。だからその奇跡を大切にしたい。笑顔の思い出にしたいよ。たとえ記憶は消えるんだとしても、今という瞬間のきらめきは心に刻み込まれるもの。だから時間を大切にしたい。ユズ、ライム。それにね、世界を人知れず守った魔法少女ってかっこいいでしょ。もちろん誰も覚えてくれないのは寂しいと思う。でもだからこそ効率的に行くべきだとも思ってきた。だからライムはみんなの感情を利用してきた。そこに後悔はない。でもだんだん輝きを取り戻していくひなちゃんを見るのがとても嬉しかった。その輝きをひなちゃんの中から消したくない。ライム、それにたくさん友達もできたし、今のひなちゃんならもう大丈夫。ゆずたちがいなくてもきっとちゃんとやっていけるよ。ゆず、きっとあの原種はまたすぐやってくる。だから最後にひなちゃんと遊んでおきたかったの。たとえ忘れられちゃうとしても、もう後悔はしたくなかったから。ありがとう、ひなちゃん。これでもう思い残すことはないよ。だからお願い、ひなちゃん、世界を、みんなを守ってあげて。それが私たちの、ゆずとライムの願いだよ。でも私は。また明日ね。バイバイ、ひなちゃん。私はどうしたら。
なあ、元気出しなよ。キュウ。一人で悩んでるんじゃないよ。あたいらだってついてるんだから。うん。あのさ、話してみるだけで楽になることもあると思うよ。だから、そのさ、何か話したくなったら言ってくれよな。ありがとう。このままここにいてもしょうがないか。こんなところで何をしているのよ。マオ。何を悩む必要があるわけ？負けたら死ぬんだから勝つしかないでしょ。あなたが負けるとこっちまで死ぬことになるの分かってるわけ？分かってるよ。じゃあその力を私によこしなさい。そうしたら私が代わりに戦ってあげる。まあ、あの二人は消えちゃうだろうけど。いえ、いっそ先にあの二人がいなくなっちゃった方が戦う覚悟が決まるかしら。マオ、なんてこと言うの。二人が、ユズとライムが、どんな思いで。それを今のあなたが言うの。原種と戦っても倒せない、仲間に勇気づけられても心を決められない、そんなあなたがあの二人の思いとやらを考えているって言えるのかしら。それは、仮にこのままずっとあの原種を倒さずにいたとしましょう。そうだよ。そうすれば二人ともずっと一緒に。幻の中で生きるの？それが現実じゃないと分かっていながら。それに、そうこうしているうちに私たち以外の人間が滅ぼされたらどうするの？全世界の人間が原種のせいでおかしくなったら？そんな状態のまま世界を維持できると思っているの？やめて。分かってる。そんなのは分かってる。だけど、分かっているならちゃんと前を向きなさい。あなた前に言ったわよね、みんなの思いを信じてるって。今のあなたはどうなのかしらね。それは、いつまで甘ったれてる気？もう今残された選択肢は二つ。あなたが原種を倒してあの二人の希望を叶えるか、原種に殺されて絶望の中で死ぬかのどっちかなのよ。選びなさい。それがあなたの責任でしょう。二人だけで戦うつもりかしら。そりゃそうよね、大切なあなたを守りたいんだから。あなたはどうするの？私は、そんなの決まってる。二人はいつだって私のために動いてた。そして今も、私を、みんなを、この世界を守るために戦おうとしてる。
自分たちの命をかけて。なら私が二人のためにできることは。まったく世話の焼ける。今回だけよ。